小太郎です。今から百人一首やります。足引きの山鳥の白リオの長々潮一人かも眠む。有明の鶴なくみやし別れより、暁ばかり浮き物話。嵐吹く見頃の山のもみじ葉、竜田の葉の西成けり。これで半分だ。そうね、これ全部覚えないといけないの？そうだよ。ん？そうだよ。頑張ってね。はい。頑張ってくだちゃいね。はい。頑張って。バイバイ。バイバイ。バイバイ。20まで覚えるの？そうだよ。